ブジ赤崎赤ブジャスティビーよいしょ。さあ今回は日清さんから発売された豚丼のこちらを食べていきたいということでございまして、はい、気になったのこれ気になってたでしょ、うん、詳細こんな感じでねカロリー700にもあってることでカロリーから表記して、はい、作り方こんな感じになってますね、うん、お湯を沸かしたりなんちゃらっていうですが、あ、違うの？これはやりません。どういうこと？今回は豚園混ぜそばを作るぜということで。あ、そうね、いきなり変形で。はい、もう普通のやつはね、うん、みんないろんな人が出してるから、まあ、ね、このやつはね、うん、と言ってる間にお湯を沸かしてニンニクを刻みます、うん、ね。そして袋から出していくよということでね、リバーシブルになってるんで豚園、裏も表も豚園。あ、そこ解説ないと思うけどパッケージ、パッケージのリバーシブルいきますよ。さあ、そしてあ、沸騰したお湯にゆえいつ、あはははは、見ましたか？わかんない、ちょっとわかんなかったですか？テンション全くわかんないけどニンニク袋がちょっと水没してしまいました、すいません。いや、別にそれはいいんだけど、カットすればいいのに、それ。いえ、ここも使っていきます、うん、ね、焼き豚もね、一緒にいるんですね、うん、そして豚のスープですが、本来はですね、麺と一緒にさっきの沸騰したお湯の中に入れるんですけど、俺カメラを右手で持ってるからね、片手で作業してるよ撮影の方法も解説していただく。僕の場合はこう、まずはね、お椀の中に入れちゃって、うん、で 100ml ぐらいですね、沸騰したお湯をここに入れるんですね、うん、で、こう混ぜそばの汁にするということですね。さあ、ここにこれ混ぜそばの解説だから、はい、あれか関係ないのか全然。そうですよ、味の素をめちゃくちゃ入れます、はい、ね、めちゃくちゃに入れていって、さあ、ここでね、茹で上がりました。これ5分だったかな、4分。なんでそこうろ覚えなんだ、オフィシャルのところ。5分です、多分5分ね、間違ったらテロップ出しますね。さあ、湯切りをしていくね。本当は両手でやりたいけども、先ほどおっしゃった通りにカメラを持っているんで撮ってもらえばいいの、誰かに。申し訳なかった、一人だったんでね。さあ、そしてこれを入れていくね。早めのスピードが命だから、やっぱりね、あったかいうちに混ぜて、まあまあまあ、そうですね、麺と絡ませる。さあ、ここでですね、私の、アクセント、フライドオニオン。いや、多くないですよ、マシマシでいきます。いや、めちゃめちゃ入れてるじゃん、ね、今回これ IKEA のオニオンなんでいっぱい入れちゃいますね。そこの解説も、そうなんです。そしてこの中央にね、卵黄だけ落とす。ああ、いいっすね、いいでしょこれね、混ぜそばって感じがする。これで終わらない、デフォルトで入ってる背脂。ああ、ね、いいね、温めちゃダメですよということで、うん、温めると、ね、そうそう、液体、全部液体になっちゃうんでね。さあ、そしてこれ先ほどちょっと温まっちゃったニンニクね。あ、ニンニクもデフォで入ってて、そう、さっきの刻みニンニクは自分で、自分のやつ、はいはい、そう、これね、これね、これ青森の高松産ニンニク結構入れましたね。え、自分のやつが多すぎるわあれ一辺なんですよ、青森のニンニクだと一辺であの量だから。あ、そうなの、ね、そうそう。なので言ったらね、ブラックペッパーと、マヨネーズも、あ、マヨネーズね、普通だとね、マヨネーズの力に負けちゃうんだけど、うん、ここはスープ濃いんで十分かなっていう、こんだけ入れても。あ、で、チーズも、そうそう、チーズも入れて直丼です。こちら、西江豚汁をチンし、野菜は今回入れておりません、うん、抜きです、野菜抜きね、いろいろ入っておりますが、ちょっと実はですね、ラーメン池田屋、これをインスパイアしてます、大阪の。あー、前にね、行きましたね、優勝させていただいた。大阪だって京都じゃない、大阪ですね、吹田、吹田です。まあ、ラーメン層歴史を刻めというお店もあるんですけど、そちらもインスパイアちょっと入ってるかなということで、ね、かなりアレンジしてるね、言ったらね、関西風と言えるかもしれない ね、 あ、 ね、あんまないけど、それ混ぜそばで関西風、最初から卵黄、そしてその中央から麺をすくっていく一番美味しいところですよ、皆さん。あー、うまそう。一番美味しいところ、袋麺の常識を変えるブチブチ麺です。激濃い元ダレがしつこく絡んできますあの、引きの豚園がね、気になるんだよいや、めちゃめちゃうまそうなのは山々、ところがなかったんで置いちゃいましたけど、遠くにね。あ、そうなの、カリカリ具合もうまそうだな、ね、おいしい、いいね、チーズです、ね、1枚丸ごと巻いて食べます。あ、贅沢に、もう、もうそんな、もうね、酔い越しのチーズは残さないということでね、全部ほぼチーズだったけどこれ大丈夫か、大丈夫、これあのマヨネーズ醤油となった時の卵黄の後押しとかも来て、この一口が一番美味しかったです。まろやかさがすごいね。まあ麺は 95g なんでね、うんうんうん、思いっきし食べていってくださ い、 ということで。焼き豚もいただいて、ただやっぱちっちゃいんでね、まあまあそこはね、まあそう、いろいろ足してるんで、今回はちょっとあのサポート的な役になっちゃいましたけど、次回は目立つようにちょっと調理してみたいかなと思いますね。ニンニクの粒がすごいな、これ。すごい。そう、ニンニクをリピートしていきましょう。これね、火薬ニンニクだとね、うん、こうマイルドなニンニクがさっき入ってたのよ、ペースト状の。はいはいはい、これやっぱりタコマチニンニクはすごいパワーなんで、
皆さんも用意してね。タコ飯。あ、もうマストで。マストです。もう青森からそれは。はい、それです。取り寄せてね。締めに白米を準備しても美味しかったんじゃ。ああ、なるほど。かということで。いいですね。ごちそうさまと行きたいところなんですが、ちょっと待ってください。こちらです。ね、え違うレッドブル。日本に売ってないレッドブル。あ、そうなの。飲みたい。でかいけどね。これでかい。これ見てこれ。日本で売ってるサイズと海外で確かに違う、ね、売ってるサイズなんですが、ちょっと衝撃的な情報をねお伝えしたいんですよ。はい、これ何かっていうと、これ外国で売ってる最大サイズじゃないんです。これこの上もあるんですよ。あ、そうなんだ。591mm。小指が気になるの。そっちは入手できなかった。小指はしょうがない。小指はしょうがないんですね。何かを抱いてたし今。猫です。うん、猫と共に味はほぼ同じ。味はほぼ同じ。ほぼ同じです。量がやっぱりすごい。ね、外国のレッドブルー。ね、まだまだ試したい。結局レッドブルーのことで頭がね。レッドブルーというふうにおっしゃってますけども。あの、タが聞こえ、タが見えなかった。赤と青って言ってるだけ。タが見えなかった今。63.75 です。なるほどね、やっぱりちょっと袋麺なんでマシマシ度はあれですけども、まさかもやし入れなかったからですよね。いや、もやし入れは今回抜いてあるよ。あ、そう、数値は自分次第かなと思って。いやいや、もやしレベルはなしにしてます。野菜レベルはなしにしてます。袋麺にしてはもうね、はい、上等な。いや、これはね、豚丼の可能性を私はこれでね、皆さんにお伝えできたんじゃないかなっていう。あ、まあそうね、アレンジメニューもね。そうですね、ぜひ真似してみてほしいということなんですよ ね、 ね、ネックになるのがね、やっぱりね、フライドオニオンの入手とタコ町ニンニクの入手だね。まあまあそこはね、おのおの代用して入手レベルが難しい。入手レベル、入手レベル難しいね。まあ、いけやっけ、青森県だからちょっと難しいね。いや、多分おのおのなんといけると思う。いろいろ集めて集めてね、動物の森も流行ってるし、全く感じなかったね。ミッションクリアしてください。以上です。やってるんですね。ごちそうです。そうした。